ちょうど昨年の今頃、私は市長選でございました。市長選の時は400名の方が来てくださいました。今日はどのぐらいでしょう。700名ぐらいの方でしょうかね。本当にありがとうございます。こんなにたくさんの方が来てくださるとは、もう本当に嬉しいです。はい、さて、私ですが、去年に引き続き市長選、その前には、今市日光市会議員3期務めまして、そして今度、市長選、敗れた市長選に続きまして、また県議選。なぜ私がそこまでして政治にこだわるのか、政治が好きなのかと言ってもいいかもしれません。お話しさせていただきます。例えば、例を一つ挙げます。私が市会議員の時に、福島の原発事故が起きました。で、その放射能の影響、甲状腺がんがチェルノブイリあたりでは小児がんとして増えている。若いお母さんたちがそれを心配されまして、どこかでこの甲状腺がんの検査、エコー検査、くるくるってやる簡単な検査なんです。やりたい。そういった話がございました。本当に一部の方でした。どこでやったらいいかわからない。そして金額も調べると6000円かかる。高い。そんなお話がありまして、私はそれを議会で取り上げました。そうしましたところ、では日光市で日を決めてやろう。日光市の何か所かにその装置とドクターが来て、そういった日を決めました。で、その上、3000円の補助、半額補助をしよう。これは県内で初めてのことです。県内で初めてというより、ここしかやってません。日光市しかやってません。そして大体18歳以下のお子さんの希望者ということで、800人ぐらいかなというふうに市では考えました。いざ、募集しましたところ、なんと3倍、2400人の方が甲状腺検査を希望されました。簡単に言うと、私にとっての政治の醍醐味というのはそこなんです。ほんの一握りの方の、氷山の一角の方の一角しか見えない、その一人一人の皆さんが抱えた問題、それを顕在化して明らかにして、制度として、政治として、それに対応していく。つまり少数の方の困りごと、そこにはもっと他に、その後ろには困った方がいらっしゃるんじゃないか。制度によってそのサービス、普遍化するんです。多くの人がそのサービスを使えるようになる。政治の醍醐味とは私はそれだと思っています。市長選の時にも同じことを何度も繰り返しました。私は政治というのは、朝そこに住む人たちが穏やかに目覚めることができる。少しでも泣き顔を減らす。辛いことを政治の力で取り除いていく。そのために政治があると私は今でも思い続けております。だから私は政治を諦められません。去年の市長選に続いて今年の県議選、本当に周囲の皆さんにもご迷惑をかけたり、しんどい思いをさせてしまっておりますが、それでもやはり私はこの道は諦めきれない。そんなわけで今回の出馬に至りました。そして今度民主党に入ったことによって、なんだ民主党に入っちゃったのかという声も聞かれました。しかしながら私の中には一点の曇りもございません。今までは組織には属さない形で、政治というのは私と皆さん一対一でつながっていくもんだと思っておりました。しかしながら昨年の市長選を経る中で、やはり組織の力というのをお願いしなくては無理だということを痛切に感じました。そしてもう一つ、民主党に入ったこと、全く後悔は一点の曇りもなく、私は良かったと思っております。例えば昨日の
三者討論会がございました。定留人口、交流人口、地方創生、その3つの課題が与えられました。私は資料がないので、地方創生について副代表代議士にすぐ電話をしまして、代議士、地方創生の資料ください。翌々日にはこんな分厚いレターパックで東京から私のもとに地方創生の資料が届きました。このつなぐ、生かす、日光市から県、県から国へっていうのはそういったことなんです。民主党県連の共幹事長、松井幹事長も来てくださっておりますが、民主党の県連の幹事会というのも何度も出させていただきました。もっと官僚的なのかなと思っておりました。しかしみんな本当に自由に意見が言えるんです。いろんな市議会、それから町議会の方々も見えています。それから本当に民主党を支えている党員の方も見えていますが、その会議の中でも自由に意見を出し合っている。それをまとめているのが副代表代議士ですが、代議士も全然うるさいことは言わない。私は民主党に入るということである程度覚悟はしておりました。あれダメ、これダメ、どれダメって横で言われるかな。だけどやはり自分の政治家としての道を行くにはその辺は少し飲まなくちゃならないかなと思っておりました。しかし実際に入って活動してみると本当に自由に発言もでき議論もできる。私が政党に入ったらというイメージがやはり払拭されました。本当に私平木千佐子は平木千佐子のままでいられる。そしてもし民主党の中で私に沿わないものがあったらやはり県連を通じて上の方に上げていっていただく、そんな気持ちでおります。どうぞ皆さん民主党に入っちゃったのかと思われた方この中にいらっしゃるかもしれませんが、ご安心ください。平木千佐子は変わりません。そして皆さんのご意見一つ一つを大切にしながらこれからも歩んでまいりたいと考えております。現在この選挙は非常に厳しいものだと私は思っています。現職2人強いです。情報もいっぱい持ってます。経験も積んでいます。昨日三者討論会だったんですが、本当にその先ほど申し上げた3つのテーマに対して皆さんそれぞれの経験や知識の中から発言をされていました。厳しい相手だな、お二方、大変厳しい選挙になっております。一つには民主党が1人、自民党が2人だから票は割れるだろう、大丈夫よっておっしゃってる方もずっと回って歩くといらっしゃいます。そんな甘いものではございません。本当に回っていると誰々さんが2回来たよ、誰々さんの奥さんが来たよ、誰々さんが来たよ、もうひしひしともその足跡が分かるんですね。一軒一軒こう私も歩いております。歩けば歩くほど厳しいぞ。やはりお二方も真剣です。安倍さんも寒い中橋のたもとに毎日立っておられるようです。昨日の発言なども女性目線でとても本当にそうだなと思うような発言もされておりました。そして今県議会に50名おりますが、その中の女性議員は安倍さんを含めて3名しかおりません。残りの47名すべて男性です。そして今私を含めて5人の女性が立候補しています。全部入ったにしても42対8。ここにおられる女性の皆さん半数ぐらいはおられますが、なかなか県会議員に女性となるということは大変なようです。地方議会、市議会や町議会でしたら何とかすればなりやすいのかもしれません。非常に狭きもんだと私も思っております。それでも私は挑んでまいります。
市長にはなれませんでした。しかしながら県議となって日光市にとって良いことを、いろんなものを、情報を、そして予算を引っ張ってこれる、そう考えたからです。そして日光市に突出している福祉のものがあれば県内全域に広めていきたいと思っています。そしてまた県内のたくさんの議員たちと県民の皆さんたちと交流ができるわけですが、議会を持ちまして、そこでやはりいいものがありましたら視察に行ってまた日光市に持って帰ってくる。とにかく私の政治の目標である朝穏やかにみんなが目が覚めることができる、それは先ほど秋尾代議士からもありましたが、高齢者や障害者、それから子ども、女性、それだけの問題ではありません。仕事がない、そういった、昨日も歩いておりましたら、仕事がない、ハローワークに行くと60歳以上は本当に仕事がないんだよ、面接に行ってもいろんな経験はあるのかとか、そういった理由で断られるんだ、そんな話も伺ったところです。仕事の問題もございます。昨日は工業団地造成の話を昨日の討論会ではさせていただいたんですが、日光市は2つの工業団地、土佐に今度できましたが、合わせて36ヘクタール、鹿沼はなんと4つの工業団地で185ヘクタール、真岡5つの工業団地485ヘクタール、いかにこの日光市が少ないか、この数字で分かると思います。やはり工業団地、土佐のインターチェンジ付近、例えばあそこにグラクソという会社があります。一つで30ヘクタールあるんです。グラクソさん一つで。今度できた団地は 16.5 ヘクタールぐらいです。そこを4つか6つに分けてたと思いますが、そういった形で販売していくんですね。ですから本当は50ヘクタールぐらいの大きな工業団地、100ヘクタール取れればもっといいです。土佐湾付近、水無し付近にはまだまだ土地がございます。塩の室方面も歩いてみますと広大な土地があります。しかしながら讃岐大橋ができましたのでアクセスは少しは良くなったんですが、やはり土佐湾インターチェンジのそばあたりが狙い目かなと。今引き合いがたくさん来ているそうです。そしてもう一つ、工業団地造成、そして企業誘致といいますと、どうしても港に近いこと、交通アクセスが便利、インターチェンジに近いこと、それからエネルギーが豊富、水が豊富、そういったことをどうしても考えがちなんですが、実はもう一つ条件があるんです。私はそれを聞いて驚きました。市民活動の盛んなところ、NPO 団体が多いところというのもその条件の中に企業は入れるのだそうです。なぜかなと思います。それはそこで採用した社員の人たちに何か困ったことがあったとき、市民活動が盛んなところはネットワークが、セーフティーネットが、だから下まで落ちないでもその市民活動で支え合うことができるんだ、そういう論理なんですね。私は市民活動20年前からやってまいりました。それを聞いたときとても嬉しく思いました。子どもの虐待、女性の暴力、それから高齢者の問題、障害者の親亡き後の問題、たくさんいろんなことがあります。しかしこの日光市は県内の14市の中で人口密度的に一番 NPO 市民団体が多いところなんです。今日も仲間たちが来てくれていますが、本当に私はそれを誇りに思っています。多くの仲間の皆さん、そして市民の皆さんと共にまた私は政治の世界で歩んでいきたい。そして皆さんが必要なものはどんどん情報も提供したい。国とつながり、県とつながり、そしてまた今日応援してくださっている市会議員の皆さんともつながりながら、一生懸命この日光市を、日光市の幸せ度、
辛い人がいないように、そんな日光市にしていきたいと思っています。どうぞ皆さん、私、スローガンというのは叶わないからいつまでもスローガンとして残るんだそうです。地域福祉の充実をというのは、私が20年前からずっと掲げられてきたスローガンです。スローガンというのは叶うまで掲げているのがスローガンなんだそうです。私のスローガン、そこに住む人たちが朝穏やかに目覚めることができるように、このスローガンをぜひ実現させてください。いつまでもスローガンとして残さないで済むように、私にお力を与えていただきたいと思います。どうぞ皆さん、本当にもうこれはこういった会場では最後のお願いになります。大変厳しいです。でも必ずや勝ち抜いて、皆さんと共に明るい日光市、幸せな日光市を築いてまいりたいと思います。どうぞお力をください。よろしくお願いいたします。